たんや、ね、言えたんや、はい、皆さんこんばんは。私たち明日泣けるペペローション公認アイドル道玄坂69です。よろしくお願いします。はい、本日は5周年そして7回目となるワンマンライブにお越しいただきまして、本当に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 ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ずっと憧れたこのステージ、この瞬間をね、心待ちにしてやってきました。はい、ね、みんなに会えて本当に本当に嬉しいです。自己紹介していきましょうか。オッケー、やばー。はい、今日説明いるバージョン、わかる、わからない、すごいいっぱいいるから、じゃあ説明しよう。説明しよう。私が1、2、のって聞いたら1って大きな声で言ってください。いきます。エロく楽しく気持ちよく1、2、の1。ありがとうございました。現在が69レッド担当リーダーの朝日大地子です。よろしくお願いします。はい、今日はね、最高の1日にしましょう。はい、私がピヤピヤピヤって3回言ったら雰囲気に合わせて田中ピヤって言ってください。いきます。ピヤピヤピヤ田中ピヤ、はい、ありがとう。なんでもかんでも生が好き、エロ担当田中ピヤです。今日は楽しんで、同じこと言っちゃったな、盛り上がっていきましょう。はい、私が何聞いても好きって答えてね。おっぱいが、お尻が、レミチが、ありがとうございます。ゴイピン担当のいちごレミです。今日は最後まで、あのみんな目を凝らしめて最後まで見て楽しんで、凝らしめてと違う、わからん、凝らしめて、凝らしめましょう。じゃあ見てください。お願いします。はい、じゃあゆまがどこだって言ったら、みんな大きい声でおぎゃーって泣き叫んでください。いきますよ。あれあれ、困ったおちんぽどこだ。おぎゃー、いたいた。おちんちんの平和を守るため道玄坂69にやってまいりました。バイアグラブルー担当神崎ゆまです。みんな今日はね、最高な一日にしましょう。お願いします。が濡れたじゃなくてって言ったら、もちだーって返してください。いきます。濡れたじゃなくて、もちだー。ヘンデルのもちだは濡れてません。ミントグリーン担当、もちもちこともちだまなです。よろしくお願いします。もちもち。昨日の夜から声が出なくなっちゃった。みんなでうさみよって言ってください。今夜のおかずはうさみよ。現役セクシー女優、うさみよことうさみみよんです。よろしくお願いします。そして、はい、懐かしいのやっていいかな。私がマイクをやったら、最初リコピンで、その後デコピンって言ってください。逆逆じゃあ最初のやつでお願いします。トマトといえば、おでこにピンするのはデコピン。あなたの健康を維持します。元道玄坂69ブルー担当の木崎莉子です。ありがとうございます。はい、自己紹介全部忘れました。だからとりあえず、私誰だって聞くから、ひなちゃんって言ってくだ
ひらちゃん、ひらちゃんね。行きます。それで、ひなぴよね、ひなぴよって言って。行きます。自己紹介忘れてごめんなさい。私、なーれだ。ひなぴよ。元土下座69初期メンバー、高梨ひなです。ありがとうございました。はい。最後です。私ももちろん忘れたので、あ、元道元坂しかしていないんです。自己紹介する。ピンクですね。ないので私が言うのをただ聞いててください。はい、元道元坂しかしていない、ピンク担当、なるみゆずです。よろしくお願いします。おしまいです。あれ、マイク一番が調子悪いかも。はい、以上のメンバーでお送りいたします。よろしくお願いします。さて、最初にね、初期メンバーにも出ていただいたんですけど、ここで初期メンバーとお別れとなります。ありがとう、来てくれて本当に。ありがとう。あ、出たい。昼からいるけどね。昼前からいるけどね。あ、そうだね。はい、失礼します ね、はい、なんで黒なの。なんで黒なの。なんで黒の。衣装を引っ越しで捨てちゃったからです。ごめんなさい。初音ミーから借りました。ありがとうございました。ありがとうございました。はーい、なんか懐かしいというか新しいのかな、みんなからしたら ね。そう、そんな感じで道元坂69のね、歴史大丈夫ですか。なんかこう最初からこう辿っていけたらいいなと思って、こういうフットリストを組ませていただきました。ありがとうございます。さて、続きましては、はい、次はさんがね、ラストライブということで、大好きなリネシックスさんのメドレーをしていきたいと思います。イエーイ。はい、はい、じゃあ、いいですか。うん、はい、さよなら。じゃあ4人から始めていきたいと思います。やる人だけ残ります。さよなら、みんな。それではまず一番最初はね、ぶっ飛びパンデミックさんの君を攻略 RPG 聴いてください。君を攻略 RPG。 セイトヤハ。取り扱い説明書の中でどこにも見つからないのエタ。本製品がオリジナル、一回きりのプレイです。最強のアーマーケット、可愛いアルフにカスタメイド。経験値かなりでレベルアップ、蹴散らしてゆくマイロー。もうできない気合が今当たり前。これがいつかきっとハッピーエンドに。ララララブッと攻略ハイテンション絶対必勝。ヒント教えてくださいな。
もさ、きっとさ、なんか変わってんじゃないの？変わってんじゃないの？ちょっとさ、私のリボン持ってきてくれた。そうなの、この人さ、赤いリボンがあるのにさ、リボン欲しいの。あ、じゃあそれじゃない、それもあるんだけど、それも欲しい、これも欲しいの。あの、多分エンドロールかどこか、私もなんかさ、ちょっとビンキ切れてなくて。ありがとうございます。なんか誰だよ、ガーデニアみたいな短い曲作りやがったの。あ、私だと思って。あ、私の曲だ。尺足りなかったの。そう、尺足りねえよ、誰だよ、私だ。はい、ということで、皆さん、着替えられた？あ、OK、はい、どうぞ、いらっしゃいませ。それでは、新衣装の、あ、そうね、リボンね、はい、一瞬、私が登場していただきましょう。はいはい、どうぞ。有名になった、どうですか？着替えてきました。今回の曲はね、ウェットがちょっとかっこいい系の重低音の曲なので、かっこいいをイメージして新しい衣装を選びました。チアガールみたいなね、感じですよね。いい感じですよ。はい、じゃあさっきの新曲の感想をね、言っていきたいと思うんですけど、じゃあまずゆまさんから。お、これするという感じ。お、まあ、後ろという言う、あ、さらっと言います。さらっと、さらっと、あの、神崎的にはめっちゃウェットが好きで、ちょっとあの、まあ、バンゲル出身なんで、そう、ロックの曲がちょっと自分たちのレパートリーに加わってすごい嬉しいなと思います。で、ちょっとみんなと衣装が若干違うんですけど、活休するから今日だけってことで若干違います。すいません、ありがとうございます。はい、私はあの、ウェットはかっこよくてダンスが上手だねって言われるから、あのすごいあの似合ってる曲だと自分で思うんですけども、ガーデニアもあの田中の曲をいただいて、あの道玄坂でも今後曲をあの、ね、やっていきたいと思うので、大事にしていきたい曲が1曲増えました。ありがとう田中、好きだよ。はい、私もね、あの湯町と同じように ロック出身なので、すごい道玄坂にロックな曲ができたのがすごい嬉しく思います。あ、でもガーデニアもすごい可愛くて、なんていうんだ、対照的な新曲ができて、これから道玄のライブがもっともっと楽しくなるって信じてます。ありがとうございます。はい、私は、あ、どうしよう、私はそういうウェットみたいな
かっこいい曲をずっと歌いたかったんですね。 どちらかというと毒針とかそういう、ね、なんかかっこいい系がそう歌いたかったからね。みんなも良かったでしょう、ウェットねえホールね、考えないとね。そうなの、今日はちょっと声かすれててあれだったんですけど、また良くなったらかっこいい感じで歌うんで、また見に来てください。はい、でガーデニアもね、なんかピアちゃんの可愛い世界観が引き継がれていく感じで嬉しいので、みんなもいっぱい聴いてね。 ありがとう。はい、ピアさんのね、あの思い出の曲、思い出じゃないな、ピアさんの曲ガーデニア、はい、この曲ね、めっちゃレスができる振りとなってて、持田にとってはめちゃくちゃやりやすい曲です。めちゃくちゃ大好きなので、これからもいっぱい歌います。でベッドが かっこいい曲になってて、私常に笑顔で歌っちゃうのでかっこよくできるようにこれからも頑張っていきます。これからも道元坂よろしくお願いします。はい、田中です。かっこよかったのでやめなきゃよかったかなってちょっと思いました。ちょっとだけ。ガーデニアは田中の曲だったんですけど、このままもう死んでいくのはとっても寂しかったので、このまま道元坂に引き継ぎました。このまままたガーデニアも愛してくれると嬉しいです。最後に歌ったプロローグですね。プロローグについてはいちちゃんから話があるので、いちちゃんから聞いてください。衣装がかわいい、席取ってね。はい、終わりはい、朝日奈です。新曲ありがとうございました。ね、ウェットね、歌割り欲しかったよね。欲しかった。はい、はい、のさておきプロローグをあのタナピと二人で歌わせていただいたんですけれども、この曲、まあ、歌詞考えたいねってなって、二人でどうするってなった時に一つのテーマが浮かんだんですよ。 でもこれはあの結局まとめてくださったのはね、あの偉大なる P の P のね、そう K さんなんですけれども、あの、まあ、その絵送った時には K さん知らなくて、うん、裏テーマがあるんですよ。 K さん知ってた？ K さん裏テーマがあるんだよ。でも曲になるとまた分かんないかもしれないんですけど、あの K さんへの感謝の気持ちを伝えたいなと思って、そう、そういう K さんの曲だったりするっていう、 それを K さんが書いてたっていう、実は歌詞をよく見てたあるんですけど、 K さん的には道元坂的アイドルのアンサーソングとして作った曲ということで、はい、いかがでしたかな、ね、いっぱい、ね、これからも聴けるといいななんて思うんですけれどもね、はい、精一杯心を込めて歌わせていただきました。そして完成した衣装がこちらでございます。かわいい、かわいい、かわいい、ね、ドタバタでね、リボンつけれないで出てきちゃったんですけど、あのぜひ撮ってください。よろしくお願いしますありがとうございました。はい、ここからは知ってる道元坂の曲をやっていこうと思うのですが、その前にみんなで声出ししていこうかなって思います。イエーイ、イエーイ、レミティ、レミティだね。かましちゃって盛り上がっていけますか。2階席レミさんやりたかったやつ、これ3階席ありがとう こっからはもっと声出して、後半戦なので絶対盛り上がっていきますよ。
くない興奮で僕らの勢い見せつけてやれ曲がり込めるぶっ飛ばした抱えてくる僕らはみんな選ばれたヒーローなんだ隠された夢を抱えて最後まで息をくれ Yeah.
以上、私たち道玄坂69でした。ありがとうございました。
なんだ、始まるかと思った。ここで、あれだよ。死んだ。ああ、嘘だよ。え、嘘。え、違う。本当だ。違う。じゃあごめん、もう一曲だけやろうじゃん。ごめんって、ごめんって。合ってたわ、ナビちゃん。合ってたでしょ。でもさ、キラキラ流れ始めたからさ。そうそう、あれ、あれ待って。ああ、ごめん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 。改めまして、曲振りしてじゃん、いっちゃん。私でいいんですか。いいよ。まあ、今日しかできないしな。やってやって。それでは次の曲、聴いてください。ウェット。
ここでだよ。正解はここでした。はい、ここで。なんか一つ忘れてない？ファンマンライブといえばみんなでイエーイってするじゃん。写真撮ろうや。はい、そういうことです。ということで、自己紹介に行った3人もよ